はい。はい。はい、ですね、今からですね、ちょっと一つ企画を持ってきました。企画はですね、パイロットとフライアテンダントさん、CA さんが、お互い思っていることとか、気になっていることをここで話し合おうかなちょっとお酒も飲んだし、ぶっちゃけちゃいましょうと。ということで、何かありますか？普段気になっていることですね、飛んでて。普段気になっていることは、パイロットの方が上空でブレークというか休憩が欲しいって言われるんですよ。何時間後期に言われるんですけど、それってどういったタイミングでキャプテンから言うのか、副操縦士の方から言うのか、何きっかけで休憩入るんですか？その休憩ってちなみにおトイレです。おトイレです。いや、ちょっと自分は主に国内線で短いフライトをやっていて、さくちゃんとランちゃんは多分長いフライトとか国際線をやってるので、多分そこちょっと違うところがあると思うんですけども、自分の会社ではそんな関係ないです。もうただ単にちょっとお手洗い行きたいわみたいな、燃えした時に、行くっていう形ですね。でも大体の機長の方、自分もそうなんですけど、大体サービスをやってる時間っていうのが大体わかるんで、それを終わった頃に言うようにはしてます。ちゃんと空気読んでいただいて、自分はそうします。本当にありがたいですね。普通に考えてやってる最中に行きたいんやけどってなったらですね、もう8年ってなると思うんで。パイロットの休憩ってお手洗い休憩っていうのはフライトアテンダント2人必要なんですよね。で大体もしお手洗い休憩される場合だとサービスが止めてクルー2人をパイロット休憩に当てるような感じなので、やっぱりそういった配慮していただくとすごい助かります。助かりますね。そのコックピットに1人しか残ることはできないんですよ。なので1人のパイロットが出てったら代わりにフライトアテンダントの人がコックピットに入ってみたいな感じで基本的には意識してます。てかもうなるべく呼ばないようにしてます。自分はもう、よっぽどイマージェンシーじゃない。本当に近いんですみたいな。イマージェンシーの時はデモ越しで大体わかるよね。本当なんだみたいな。あ、そうなんですね。ありがとうございます。なんかイマージェンシーじゃない時、普通の時はもういつでもいいから霧のいいところでお手洗い休憩を回したいなっていうふうにパイロットの方言ってくれるんですけど、イマージェンシーの時はいやマジでちょっとやばいかなみたいな感じで焦りがこの電話から使う。もうそうですね。でもその時ははいわかりました。でパッとこちらも段取りに入らせてもらいます。はい。これからも自分もちょっと意識していきたいと思います。ですね、自分が気になるのは、例えば長いフライトとかでなると、パイロットは喋ってる時もあるし、もう喋らなかったら普通に業務してたりぼーっとしてることが多いので、何も問題ないんですけど、 CA さんたちは、いたお客さんの目にあるところにあるじゃないですか。どうしているのかなっていうのが気になります。いやー、結構ギャルにいる時が私は多いですね。ギャルでカーテンは閉めない派なんですよ。カーテン閉める人もいれば閉めない人もいて、私は閉めない派なんでもギャレーで座ってお食事をいただいたりしてます。他のクルーと話したりとかが多いですかね。前と後ろどっちがいいんですか？全然後ろっす。後ろなんですね。機会による。今日私は前が好きかな。一番前のギャレーが一番好きです。なんでなんですか？それは隠れる場所がないじゃないですか。みんな前向いて座ってるんでみんな見てるってことなんですけど、それでもやっぱり前ってことはビジネスクラスとファーストクラス担当ではそれはそれでサービスも違うんで楽しいなって思いますので、何かしらやることがある。ギャルでしか飛ばしてるっていうよりかはやることがあるのが前かなって思います。なんでランちゃん後ろですか？私の会社は前ってなると客室責任者しか担当しないんですね。客室責任者がファーストクラスのお客様のお相手したりとか兼ギャレーもしなきゃいけないんで、もうワンマンショーなんですよね。でそれ以外のクルーが他3人が後ろを担当するような感じなんで、それを思ったらやっぱり客室責任者のこの仕事量かなり多いんで、それが逆に好きっていうクルーもいるんですけど、全部一人でやります。そう自分で技量を試せるというか、確かに。でも大体のクルーはエコが好きなんじゃないかなっていうふうに思います。それは国際線とかで777とかなっても国際線はまた違ってきて、国際線は私
私が一番好きなのはもうギャレー、全ギャレーポジション、もうエコノミー、ビジネス、ファーストも全ギャレーポジションなら私はどうでも OK。 あ、そうなんですね。なるほど。そうだそうです。はい。はい。じゃあうちらからも質問。はい。パイロットの方が上空でアナウンスを入れるタイミングがあると思うんですけど、そのアナウンスってどっちが入れるって決めるんですか？機長か副操縦士か。まあ全部機長がやる人もいます。でもまあ自分も大手の航空会社とか飛んでてもまあ思うんですけど、大体は飛んでいない方、操縦していない方が、アナウンスをするかなっていう印象ですね。まあ、要するに監視業務と操縦しているパイロット2人に分かれるんですけども、その操縦していない方、もしくは多分3人目のパイロットの人がアナウンスしているのかなっていう。そうか、3人目もいるからね。自分の会社は完全に基本的に飛んでない人がしますね。例えばでもシートベルトをつけるかつけないかっていうのは、まあ、お互い話し合って決めて、その決める権限はまあキャプテンがあるんですけども、アナウンスするのは大体飛んでない人かなっていう、まあ、特に忙しい時とか操縦しててキャプテンが自分でもアナウンスできないぐらいなんか管制官の指示とかあったら、もちろん飛んでない人はします。めっちゃどうでもいい話なんですけど、なんかキャプテンがシートベルトサイン今つけますね、ポチってやってピーってつくじゃないですか。その時なんか、あ、本当に今この生でピー生でつけるんだっていうなんか実感するというか、本当にスイッチがそこにあるんだっていうのをなんか実感するというか、なんかさ、シートベルトサインつける時ってさ、シートベルトサインオンしてからシートベルトサインつけましたっていう人と、シートベルトサインまだつけますそういうことね、そっちね。そうで、はい、皆さん着席してくださいみたいな、なんか言いながらポンは少ないよね。本当？うちの会社では少ない気がする。どう？俺は多分言いながらポーンってする方です。いやもうただ別に特になんもないですよ。ただ単に自分は言いながらペンってやる方がやりやすいからです。それも人によってやっぱ違う。いやもう特にそんな。パイロットのその言い方とかは一文字一個マニュアルがある感じですか？一応マニュアルっていうかまああるけど、多分アメリカ人とかもう多分自分の好きなように言ってます。だって上空テイクオフ後のアナウンスめっちゃ長い人とかいますね。めちゃくちゃ長い人。まあいますね。はい。大体短めに持ってくるんですね。わかる。短い人はなんか夜のフライトだからもう着陸直前まで挨拶はしませんみたいな宣言する人とかいるレッドアイとかね。まあそうですよね。夜も自分もなるべくしないように必要最低限っていうのが多いですね。お客様が爆睡できるように。そうですね。どうせみんな寝てるやろみたいなのがあります。そういう面では自分が気になるのはアナウンスはどうなんですか。そのしていいタイミングとしなくていいとかあるんですか。私の会社ではもうするタイミングが全部決まってるんで、もうマニュアルもあって、このタイミングでこのアナウンスみたいなのが全部決まってて、基本原則パーサーがします。ただボーディング中とかどのポジションも忙しい時は後ろからパーサー以外の人がたまにやるってことも例外的にはあります。なるほど。パイロットにしてほしくないタイミングのアナウンスとかありますか。もうレッドアイのど真ん中はちょっときついですかね。なんでって思います。逆にお客さんが起きちゃってなるほど。しかも機体によってあとパイロットの方のボリューム、マイクの近さとかいろいろあって、たまにすっごい爆音の時あるじゃないですか。あれそうですね。しかもボーイング757私たまに乗るんですけど、あれでたまに爆音の時があるんですよ。でもみんな起きちゃってみんな起きちゃったありますね。けどパイロットの方って自分の PA アナウンスが聞こえないから爆音かどうか分かんないじゃん。同じなんですよ。多分マイクの距離感はあるかもしれないけど同じで、そんなボリュームが多分ね、本当に機体の性能によってどこで調節するか自分自身分かってないですよ。ありますね。はい。そう、もう一個質問。めっちゃありますね。パイロットのこのマイクを使うかヘッドセットを使うかみたいなのはどういう基準で決めてるんですか。いや、基準とかなくて、みんなやっぱりマイク使った方がハンドマイク、音声がいいっていう。ここについてるマイク。音声がいいっていう風によく聞いてみんなそっちを使ってます。じゃあよく
ミームとかリールとかであるパイロットがもごもご言ってるこの、マイクを加えてもごもご言ってるお菓子見たことある？わかるわかる。じゃあ後でリンクを。あ、オッケーオッケー、後で。まあそういうパイロットのアナウンスが聞きにくいみたいな。もごもご言い過ぎで聞きにくい。もうそれどうなんですかね。ただ単にその人が近すぎるのか、それかそのヘッドセットこっちなのかなっていう。こっちはなんか聞きづらいっていう、聞きにくいっていうのはよく聞きます。実際に自分試したことないんでわかんないんで。確かにね、そりゃそうだ。でもやっぱこれがクリア一番。クリアですね。でもたまにもうめんどくさいのがそのまま使う人もいます。このハンドマイクを使わずにヘッドセットを使う人もいます。その切り替えはできるんだ、ささって。もうハンドマイクを持って喋るか、その管制官に話すときに押すボタンを離すかどっちかです。ただその話す人を変えるんですよ。管制官に話すのか後ろに話すのかのロブみたいなのがあってクリック変えるだけなんで、それを変え忘れちゃったら管制官の方に行っちゃうっていう。たまに皆さんも YouTube でご覧になったことあるかと思うんですけど、パイロットが機内アナウンスしようと思って間違えて管制官の方に飛ばしちゃったみたいな話がそうちょくちょくなんか年に1回ぐらい聞くんですよね。あれはまああるあるなんですかね。あるあるですね。普通に買い忘れですね。買い忘れ。あれはあるあるか。フルーミールあるじゃないですか。基本食べるんですか？私は半々ぐらいですかね。あれば食べるし、ものにもよって、今本当にお肉の気分じゃないな、もうお肉入らないわみたいな時はお肉チョイスが来たら食べない時もありますし、他の人に譲ります。一応人数分積んであるんですか？あれ積んでます。その CA の分も。CA の分も積んでます。このフィッシュはチキンとか選べるわけではないんですよね。一応例えば国際線だと4種類ミールのチョイスがあるんですよ。ビジネスクラス4種類でチョイスがあって、大体全種類乗ってます。で2222とかで乗ってるんですよ。でクルーが8人でした。じゃあ2つみたいな。割合はちょっとその時によって変わるんですけど、全種類一応チョイスはあります。であとは誰が一番に取るかっていうクルーの中で勝手に取るんですか？もう勝手に、どうしても本当に欲しいものがあるみたいな人はもう登場してすぐになんか名前書く人とかたまにいるんですよ。これうちのやで。これうちのやで。さくらもう名前書く人とかいるんですけど、でもそのミールをお客様にもう本当に数が足りない時とかはお客様に使う時とかもたまにあるので。足りないっていうかどういうことなんですか？なんかチョイスがどうしてもビーフ全員ビーフが欲しいってなったらクルーミールも使わなきゃ足りないって時があるんですよ。自分のお客さんに差し出すみたいな。なるほど。なるほど。なんじゃのも同じ感じですか？私の会社だと種類このビジネスの4種類やったら大体うちは2種類しか来るようには積んでないから、もうビーフはチキンが大体種類かな。8人いたら4つとか。じゃあそれ選ばないときは自分で持ってきてるってことですか？そうですね、大体持ってきてます。お弁当持ってきてます。やっぱ同じフライトを何回もしてると同じミールが出てくる。同じミール。その季節とかに変わらない限りミールも変わらない。1週間にロンドン2本やったら両方とも同じご飯。なるほど、確かに。それが1ヶ月続いたらみんな違う持ってきますよね。特に国際線だとご飯持ってきちゃったら着陸までに全部食べとかなきゃいけないから。そうですね。イミグルまでにね食べとかなきゃいけないから、もう食べるのに必死。逆にお弁当食べるのに必死。全部胃に詰めとかないと。じゃあもう食べれなかったらもう捨てるしかないです。捨てるしかない。必死。それで思ったんですけど、お客さんのミールの量って毎回のフライトにお客さんが乗ってなくても席分のミールは準備されてるんですか？出発地によるかも。あとはもう本当に例えばもう50%ぐらいしか客席が埋まってない時はそれプラスちょっとぐらいのミールですよね。じゃあもったいないですもんね。でもスタンバイがいるっていうの分かったらどうなんですか？もう本当路線による。なんかいつもスタンバイが多い時は大体もう 100% で積まれてる。それはもう会社のその人たちがもう調査っていうか、あれで多分調節してるっていう頭のいい人たちがやってるんだと思います。最近はもう空席あんまないです。空席そもそもだからもう毎回満帆。毎回満席いただいております。こんなもんですか？そんなもんですかね。はい、いろいろお
お互い CA がパイロットに対して気になること、パイロットが CA に対して気になることを話してみたんですけど、いかがだったでしょうか。もし面白かった人は高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。では次の動画で会いましょう。さよなら。 OK です。ありがとうございました。